空が青いな。はい、おはようございます。今日は7月の20日、21日の月曜日21日月曜日、海の日の祝日となっております。はい、ここね、近所大貫海岸、富津海岸、新舞子海岸、この辺がですね、海開きをいたしまして、はい、ビーチは賑わっております。はい、ということで、世の中は3連休で、お休みモードでございますが、はい、私は今日もリサイクルショップからお届けいたします。はい、ということでね、今日はですね、今日もゆるくお届けなんですが、はい、やっぱりね、ゆるすぎるとね、ちょっとなんかしなきゃならないみたいな感じでなってきまして、はい、ということでね、明日からね、ちょっとまた富津市金谷っていうところの、外壁ガルバニウム板金、工事ということで入りますが、だんだんね、ちょっとクーラーの下ばかりいると体がなまりますんで、今度ね、リサイクルショップの向こう側の駐車場、草がかなり生えてきたんで、そっちの草刈りをしようかなと思っております。ということで、まずはね、いつも通り毎朝のルーティンをしながらメルカリにアップして、それから草刈りをしようかなと思っております。ということで、本日もよろしくお願いいたします。人月。はい、それでは毎朝のモーニングルーティンとなります。はい、メルカリにアップする写真をね、撮っていきたいと思います。はい、こちら、スマホにね、アタッチメントする、クリップ式の、望遠鏡8倍ということで、こんな感じでね、はい、スマホに、クリップで留めて8倍の望遠になるという優れもんでございますね。はい、それとこちら、昔懐かしい白熱球なんですが、これ LED ライトになっております。 LED ライトの白熱球が、3個セットで、はい、販売したいと思います。それとね、はい、こちらコンセントタイプの、センサーライト、はい、人が通るとね、電気がつくというやつですね。はい、それと、これがね、ポーチですかね。はい、まあ雨がっぱですね。これを、はい、それとですね、これね、懐かしいと思うんですけども、はい、こちら何だと思います？箱にはですね、ネガとかをね、なんていうんですかね、ネガフィルムを、チェックする、カラーフィルムのチェックする、機械なんですけど、まあ、いわゆる下に蛍光灯が入ってまして、乳斑のアクリルがあって、ここの上に何かネガとか、あと、まあ、トレースしたいものを置いて、そうすると上から光が出ますんでね、トレースですね、イラストレーターとか漫画家が昔使ってたようなやつと、まあ、これカメラネガ専用だそうですけれども、まあ、いろんなものに使えるということでございます。ということで、写真撮っていきたいと思います。熱っ。
はい、それではさっき撮った、写真をですね、メルカリの方にアップしていきたいと思います。はい、それではですね、暑いですけども、ここのね、草刈りをちゃっとやっていっちゃいたいと思います。はい、ということでね、今日もですね、暑いでございますが、草刈りをね、ちょっとしていこうかなと思います。便利屋としてはね、暑かろう寒かろうがね、仕事はいたしますのでね、全然暑さ気になりませんので、はい、もしご依頼の方がいらっしゃいましたら、お声掛けください。はい、ということでね、また草刈り、見せられてもつまんないでしょうから、ちょっとね、AI またね AI のちょっとうんちくというかね、トリビアな、お話をさせていただきます。はい。実はですね、植物にもですね、AI のような、匹敵するようなですね、思考回路があると、最近の研究で分かってまいりました。植物にはね、脳がありません。でもですね、環境を分析し最適な行動を選ぶというまるで AI のような、判断能力があることが近年の研究で分かってきたそうでございます。例えばつる植物、クズや朝顔などですね、あとキュウリなんかもそうですね、近くに支柱があるとですね、最も効率よく巻きつける方向に、つるを伸ばすことが分かっております。はい、これはね、試行錯誤の末にエネルギー効率が最も良いパターンを選んでいるというふうに解釈できます。ある意味ですね、AI が最短経路を計算して移動するようなもの、ということで、似ているのではないかと言われております。また植物はですね、過去の刺激を記憶しているという証拠もあります。例えばマメ科のモミザというですね、葉っぱにですね、振動を与えると閉じるという植物がございますが、繰り返し何度も同じ刺激を与えているとですね、これは安全だと判断して、反応しなくなるそうでございます。はい、これはですね AI の学習モデルの、重み更新にも似ています。はい、ということでね、植物神経生物学というね分野があるんですけれども、植物が情報を処理する仕組み、を研究する分野も発展しておりですね、一部の科学者は、植物が思考しているとさえ主張していると、いうことで、こちらもですね、AI の、思考回路と似ているということで、AI を通じてですね、生き残りのためにですね、必要なアルゴリズムを自然に使っているという、お話があると、されております。はい、ですからね、決してですね AI はですね何か特別なものではなく、自然界にあるものと、似ているというふうに解釈できればですね、ちょっと AI アレルギーの人もですね、納得できるんじゃないかなと、思います。ということで今日は、草刈りでございました。ありがとうございました。ということで本日の作業内容はこちらとなります。草刈りをね、こっちも駐車場なんですけども、
はい、草刈りをいたしました。ということでね、まあ暑いですけどね、はい、まあうまくできたんじゃないかなと思います。ということで、草刈りも便利屋で承ってますんで、よろしくお願いいたします。はい、ということで本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。今日はね、連休最終日ということで、海開きも始まりまして、ピーカンで、思いっきり暑いんですけども、はい、ちょっとねちゃちゃっと裏の駐車場の草刈りをやってみました。はい、ということでね、まああれなんですけど、やっぱりクーラーの効いた部屋にいるとですね、はい、涼しいでございます。快適でございます。幸せでございます。はい、ということでね、まあこれからねボンボン便利屋の仕事も入ってくると思いますので、はい、ちょっと体をね怠けさせないようにして、はい、でガンガンやっていきたいなと思います。ということで本日は以上となります。ご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンお願いします。ということで以上となります。ありがとうございました。人月